げすげえすげえおーおーおーすげえ視力出てるおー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 おおおおWhat's up? Hey guys! In the house! In the house! ハズビーです。恥ずかしい、あの恥ずかしい、始められない。はい、よろしくお願いいたします。本日はハセピーがですね、はい、なぜハセピーが最初にインザハウスを言ったかというと、本日は8つハセピーのレビューなんですよ。本日はハセピーがですね、急に買ってくるリボルバー、はい、S&スミス&ウェストンですね。 S&W スミス&ウェストンの M327、はい、M&PR8、R8、はい、357マグナムリボルバー、はい、ペガサスリボルバーっていうアイテムを買ってきました、はい、これどこで買ったんですか。参考ホビーさん言ってました。最近好きですね、参考ホビーさんね。ねガスがそこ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 高いよね。ちょこちょこちょこ。でも安かったんでしょ。これ今日は中古で売ってたんですよ、うん、中古なの。中古なの。1500円。ほとんど使ってなかったんです。1500円です。いや15,000円。あ、15,000円。かっこいいなぁ、すごい。あ、硬っ。あ、でいいです、うん、ちゃんとリボルバーっていうのはここにほらね、ちゃんと弾が入っていて、ここに弾入れるんですよね、うん、で、これ8発しか入んない。本当はいっぱい入ると思ったんでしょ。そうです。あの本当はこれね、いっぱい入ると思った、弾がね、3発ずつ入って、3発24発ぐらい撃てると思ったでしょ。16いけるかなと思ったんですけど、ちょっと甘かった。これやっぱりこの中に1発ずつしか入らないと。そうですね。ただまあロマンですよね、うん、ほらこの音いいね、うん、なので本日はハセピーにレビューしていただきたいと思います、はい、どうぞ。じゃじゃじゃ、緊張します、はい、これ意外とあの何ですか、リボルバーなんで。あ、意外とリボルバー。意外とリボルバー。なんだ意外とリボルバー。リボルバーなんでやっぱりあの単発、うん、あのまあ、あの何ですか、ガスガンとか、うん、あの電動ガンより、うん、まあ、ちょっとあの弾の連射とかはなかなかできないんですけど、はい、これ意外と打ち心地がやっぱりあのシングルあのダブルアクションとシングルアクションっていってこれですぐ打てるんですけど、うんうん、シングルアクションすごいあのここまで鳥がもうそれですぐ打てるんで、うん、もう打ってパン。あ、じゃあこれあのハンマー引けなくてもできるってことで、はい、できます。ガス打ってみましょう。ガス、あ、いい、打ってみて。じゃあ、はい、どうぞ。ちょっとじゃあハンマー引いた方が打ち味は楽なんだよね。楽ですね、うん、まずじゃあハンマー引いてる状態ね。はい、まあこの辺でいいよ、狙いは特に。了解です。いいね今のが、はい、もう何ダブルアクションってやつ。今のがシングルです、ね、今のがシングル。これがシングルアクション。シングルアクションです。でこれダブルアクション。ダブルアクション。あ、でもあ、たまぎですね。たまぎで早い。今年命短い。あ、いいね。あ、いいね。なんかあのなんだろう。リコイルあるんですか。ない。リコイルないです。いや、リコイルあるでしょ。これ本当の銃だったらすごいじゃん。ブーンって本当に。反動は絶対来るはずだよ。あ、ほら、ガスが出てる。ガスが出てる。すげえ。おお、すげえ。視力出てる。おお、おお、おお。無理。じゃあ、ハゼビ、ちょっとあのそのリボルバーの良さっていうものを、まあせっかく YouTube の前に皆さん、やっぱリボルバー最近流行ってるじゃないですか。で、流行ってるというか、形としてごついものが好きなのか、どういうものなのかっていうのを、なぜハゼビがこのリボルバーを購入したくなった経緯を、ちょっと端的に、はい、YouTube でリボルバーの特集やってて、うん、ジョン・ウィックとかでもなんか一緒にリボルバー出てくるじゃないですか、うん、でそれをちょっと見ていくうちに、うん、リボルバーがちょっと無性にやりたくなって。吉尾 Vlog あんま見ないのに他の人の YouTuber 見るのね。まあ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 、まあ、そういうことですね。ね、いや、ハゼビ違う、あれじゃないの、油絵デカのあれやりたくてしょうがなかったんじゃないの。まあ使ってますけどね。ちょっとじゃあ油絵デカのちょっとやって。油絵デカはないよ。どっち、舘ひろし、それとも柴田恭平、高裕二、どっち。高裕二。あの画面には向けちゃダメよ。ね、ここに銃は向けちゃダメよ。じゃあどう。高橋。アクション。何映ってねえよ。通り過ぎてどうすんだよ。こんな感じじゃないの。こんな感じじゃないの。映す時こんな感じじゃないの。まあ、リボルバーをさ、レビューするってあんまりレビューすることがないよね。ないですね。これって、何、これ中のさ、弾抜けるの。いや、
あ、でも、レンジでやれば。あ、何これ、一発ずつここに入れんじゃなくて、ここに弾込めるんです。弾で前、前なの、前側ですね。そこの穴に。あ、ここに弾入れるんだ。そうです。あ、じゃあ普通に例えばこれマガジンの中にマガジンのこの何て言うの玉の薬莢に薬莢を例えば持ってて、はい、こう入れ替えるっていう作業はないんだ。ないですね。本体にで本当はあるやつもあるでしょ。だからこれはたできないやつ。これはあの田中さんっていうメーカーのやつなんですけど、例えば他にマルシンっていうところが出てる、うん、多分あのリボルバーだと、うん、薬莢に玉入れて、うん、あのやるやつもあるんですよ。どっちから弾すのがいいんじゃないですか。どうなんですかね。え、もう俺わかんないんだけど、これさ、ここのなんつうのこれ、ローラーつうの何でしたっけ。わかんないけど、ここあるじゃん、うん、ここにさガス注入するわけじゃない。ここにガス注入するとかあるじゃないですか、うん、ここに注入するからここに最初から入ってる状態でここに弾入れるじゃないですか、うん、ここにさ弾こう押し込めるやつは、うん、どこにガス入れるの。下とか本体、本体、うん、本体。あ、じゃあリボルバーによっていろいろあるんだね。そうですね。あ、でも形としてはまあ一家に一丁、うん、やっぱちょっと欲しいな。ちょっとガス8箇所に入れる。いや、あの1箇所は一箇所。じゃあ取っても靴いいですか。ちょっと柴田恭平の真似してください。え？無茶ぶり、無茶ぶり。ここに回すとね穴が出てくるんですよ。ここここ。ガスの穴。ここにガスをビューって入れて、玉はちょっとここまでね、こっから入れるんですよ。でここに8発入れて閉じるんで、あの普通のなんていうの、これ玉マガジン、マガジン薬莢を込める作業っていうのはこれにはないんですけども、それは知ってて買ったの。あ、知ってました。一応あの何ですか、動画ちょっと見てたんで。うん、でもさ、これさ、ゲームの中に持ってったらさ、はい、8発しか打てない。だって。入れ替えのマガジンないんだもんね。あのポッキーに弾入れてこうやって一発ずつ。ええー、だって入れるとダメだよ。え、入れちゃダメだよ。ダメでしょ。弾込めダメだよ。これも？ダメでしょ。ここに入れちゃダメなの？ダメでしょ。持ってだって普通基本は弾込めはダメでしょ。じゃあ8発打ったら違うの持ってきます。そうだから、そうそういうあれだ。少ない4人4対4だったら1人2発ずつ打ってて、そういうあれじゃないかな、その時しか使わないです。え、じゃあさ、リアカン8発、これが8発打てるってことは、うん、8発しか打てないことになるじゃん。そうです。8発打てる。だメイン銃、ほかにこれはサブ銃でメイン銃を持っていって、しっかり重たいもんね、うん、結構まあ、形はね、すげえかっけえんですよ、うんうん、すげえかっけえんだけど合成もしっかりしてる。8発しか入んないっていうのはちょっと、そうですね、いらねえか。でもさっきハセピー戦ったよ、これでね。そうです。どうだったの。俺カメラで見てたんだけど、すごいまっすぐ飛びましたね。カメラで見てたんですか。うん、見てたんですよ。すぐ撃たれちゃうね。うん、負けてたし。でも、あれだね、かっこいいじゃん。うん、かっこいい、かっこいいじゃん。うん、こういうとこいいよ。ちょっと今気づいたんだけどさ、はい、どうしたのこの靴。え、何これ。え、キモ。こっち靴下履いて、こっち靴下履いてないじゃん。サイズが合ってないんですよ。なんかお母さんの手作りらしい。何これ手作り。お母さんのお母さんのお母さんの編み込み靴、編み込み靴ですか。竹かなんかで編んだやつ。まあ以上ですよ、はい、これ何これ。ハスピー&ミニオンって書いてある。違いますよ。ハスピーミニオンじゃないよ。ミニオン。じゃあさ、聞いたでしょ。どうしてくれんの。すいません、リボルバーのあのレビューが全然レビューじゃなくて、これあの大変なことになってるよ。あの慣れない人がレビューをすると、はい、こう動画がグダグダになって締まりが悪くなるんで、あの白くなった人みたいな、あの明日の情報白くなった人。上野にこういうパンダいるじゃない。パンダじゃないし、パンダの像あるじゃない。じゃあ、調査ハセビ締めてください、はい、はい。このチャンネルが面白かったら、チャンネル登録、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。